どうもコーカーと申します。いつもは花の折り紙を売っているのですが、カエルを捜索しました。今回は少し丁寧に折り方の解説をしていきたいと思います。まずは縦横に半分に折ります。動画では24センチの紙で折っていますが、慣れている人は15センチでも問題なく折れると思います。15センチで折ると、実際のカエルくらいのサイズになって、ちょうど良いと思います。モチーフにしたカエルの種類は特にないですが、アニメのカエルのようなデフォルメを目指して創作しました。インサイドアウトという裏面の色を表に出す作品なので、表裏違う色の折り紙を使用することを推奨します。続いて、今折った線に合わせて、さらに半分に折ります。倍速します。ところどころで倍速再生にします。半分に折り終わったら、さらに半分に折っていきます。さて、中央8等分に折れました。もう少し折り目をつけていきます。下辺の端から2列目のところで斜めに折ります。開いて、反対側も同様に折ります。続いて、上の角から少しだけ斜めに折ります。裏返して、今折った線に合わせて、22.5度に、少しだけ斜めに折ります。折り筋をつける作業は終わりです。今折った方の角を中心に合わせて折ります。
二等辺三角形の角から、辺に合わせて少し折ります。4箇所、同様に折ります。折り筋が重なったところを、結ぶ線で折り筋の通りに畳みます。ちなみに、この出っ張っているところは目になります。内側に畳み、左右に折り目をつけます。反対側も同様です。線の境目が見えづらいですが、血を縁に合わせて、折り筋をつけます。しっかりと折り筋をつけてください。今つけた折り筋を、沈め折りをします。Open sync で、折ります。Just open your mind. You have to learn how to get me by. To get me by, how to get me by your side.うまく畳めるとこのようになります。反対側も、同様に折ります。沈め折りは、慣れていないと少々難しいですが、できないという方は、この手順を飛ばしても大丈夫です。一度ビラビラを下に折り、上の角を、ついている折り筋で折ります。さらに、ついている折り筋で折り返します。ここは、気になります。
ギラギラを、上に折り直し、中央から、一つ目の線で折ります。そして、中央で折り返します。反対側も、同様に折ります。次は、最初の鬼門かと思いますが、少し開いて、ついてる斜めの線で畳みます。うまく畳めるとこのようになります。さらに、下の角も、先ほどと似た手順で畳みます。斜めの折り筋は、ついてないので注意してください。わかりづらくて申し訳ないですが、左右の付けを中心に合わせて、少しだけ折り筋をつけます。続いて膝の角から中心に合わせて折り筋をつけます。今つけた折り筋で、沈め折りをします。Open sync. で、折ります。
この手順は、飛ばせないので、沈め降りが苦手な方は、頑張ってください。反対側も、同様に降ります。上のひだを、開くところで降ります。画面左の角から、縁に合わせて降り、開いたところを、左下の90度の角から、崩すように降ります。言葉にすると少し難しいですが、ちゃんと折れていれば、折り紙の方から、折り方を教えてくれます。前足ができてきました。反対側も、同様に降ります。続いて後ろ足です。同様に、開くところで降ります。先ほどつけた折り筋で、凸になっている部分を、崩すように内側に折ります。反対側も、同様に折ります。ひだを、手前の三角の縁に合わせて、折り筋をつけます。少し開き、つけた折り筋を、縁に合わせて折ります。今つけた折り筋で、中割り折り、押します。出た部分を、さらに、中割り折り、で、折り返します。ひだが開くところから、斜めの折り線に合わせて、22.5 度で折ります。先ほど、中割り折りを繰り返した部分に合わせるように、先を
折り、開いた部分を下の角から折りつぶします。少し長いですが、反対側も同様に折ります。後ろ足の完成です。続いて、前足を折ります。前足を、縁のところで手前に折ります。角の先から程よいところで、手前の縁に合わせ、折り筋をつけます。角の先を開き、つけた折り筋の通りに、扇形に折りたたみます。少々細かい作業なので、難しい方は適当で大丈夫です。反対側も、同様に折ります。あともう少しです。続いてはお尻を丸く折ります。二等辺三角形の底辺に合わせるように、左右の角から折り、重なるところを開いて折ります。最後に、目、です。中心から斜めに、中心の線に、合わせるように折ります。最初に作ったひだを開くように折ります。ここで、目に見えるように、裏面の色の部分を少しずらすように折ります。
最後に、角を内側に折り込みます。反対側も、同様に折ります。You never listen. You always use what's mine. It's time for a lesson. I'm determined to clean ほぼ完成です。最後に調整をします。 Build and destroy the story lost its point. Pow, poof and it's gone. Yellings and moans. Time for moving on. 口元から指を入れ、お腹を膨らませるように折ります。 And I couldn't care less to destroy everyone. You forgot who you are. Just tools in my hands. Now it all goes back from the start to the end. Addicted to control. Addicted to control. Addicted to control. Addicted to be. Addicted to control. Addicted to control. 後ろ足を折り返し、開きます。 前足も、開くように調整します。 最後に、口を開きます。 完成です。追ってくださった方、お疲れ様でした。 Car Air Wheel Version 3.1 ご視聴ありがとうございました。